い、皆さんこんにちは。今日は 1.4 で追加されたのボスの召喚アイテム、これですね、がなかなかドロップしないというので、ちょっとね、私が普段してる方法をお教えしたいと思います。はい、普段はバトルポーションを飲んで、あとウォーターキャンドルを炊いて、もう早速来てますね。よいしょ。ウォーターキャンドルを炊いて、ワールドの3分の2より端、こっち側ね、の聖域の砂漠、または聖域の森林バイオームに、出現するスポーン率が上がるみたいですね。あとは、ブラッドムーンでもスポーン率は大幅に上がるみたいです。かな？で、この、動物学者がね、売ってるやつなんですけど、このガイド・オブ・クリッター・コンプレーションシップっていうのかな？を、インベントリの中に入れておくと、クリッターに対してはダメージ、なのでミミズとかウサギとかああいう、中立モブに対してダメージを与えることがないので入れておくとおすすめです。攻撃でね、つい誤召喚なんてことがよくあるので、それを少しでも抑えることができます。はい、あとね、また来ましたね。はい、ブラッディテラーっていうね、新しいアイテムが実装されてるんですけど、ちょっと私今持ってないので、画像で画面のね、左上か左下か右上か右下に出してると思うんですけど、よいしょ、ブラッドムーンを意図的に呼び出すことができるアイテムが実装されているので、よいしょ、それをね、はい、結構きますね、を使うのも手かなと思います。取得する方法はね、ブラッドムーンで、釣りをする、あのオーシャンで、中ボスみたいなのが出ると思うんですけど、またそれもご紹介したいと思います。からドロップするか、あとなんか目ん玉みたいなのがふわふわ浮いてるのいるじゃないですか、あのブラッドムーン限定でね、それもまた画像を出しておきますけど、どちらかにそれからも、低確率でドロップするみたいですね。はい、まあ気長に集めるしかないと思いますね。なんかそもそもこの虫が出ないっていうお話をよく聞くので、ね、少しでも参考になればいいかなと思います。はい、こんなところかな。はい、では今回はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。ではでは。